いらっしゃいませ。浅川紹介の作業担当、及川春江です。受付担当、浅野翔子です。さて今回の解説は、タイヤ交換依頼をスムーズに行うために知っておきたいことと題して解説していくよ。いります？これ。タイヤ交換って一言で言ってもタイヤショップ側としては確認しておくべきことが結構あるからね。タイヤショップが確認する項目としてはこの5つ。これ全てを必ず確認するわけではないけどどうして聞かれるのか意図を理解しておくとより話がスムーズになるよ。料金を先に知っておきたい場合なんかは特に重要だね。それじゃあまずはタイヤサイズから。タイヤサイズの確認をされる理由は主に2つでお店にデータがない場合と作業できない場合があるからだね。初めて利用するお店では当然どんな人がどんな車に乗っているのかなんてわからないしインチが大きいタイヤだと使用している。チェンジャーやバランサーが対応していない場合もあるからこの時点で断られる可能性はあるよ。あと金額を出すのにもこの情報は必要だね。続いては車体の情報。これに関しては使用する道具の問題かな。ジャッキと一言で言ってもその種類は結構あってそれぞれに作業できる環境や高さも変わってくる。法律では車体は地面から 90mm 以上幅があるようにと定められてはいるけど元の車高が高い車をメインにしているお店だと車高が低い車に対応していないジャッキしかないこともあるの。車高が低いわざと低くしている車の場合は事前にカスロープを用意するか埋め込み式のリフトジャッキを完備したお店に行った方が良いかもしれないね。続いては作業内容。これは当然作業する内容次第で金額の増減があるからだね。まあこの辺りは私の領分ですから理解できます。作業料金は原価が発生しない分会社ごとで料金とその分類が設定できるものなので主だった内容こそあまり変わらないけど最終的な金額で差額が出やすいの。大抵のお店で聞かれるのはこの4つかな。それぞれに作業は脱着だけか、タイヤ交換はするのか、バランスを取るのか、外したタイヤに関してどうするのかだね。この項目で特に詳しく聞かれるのがここ。理由は一重に作業内の種類の多さですね。翔子ちゃんさすがだね。種類別にするとこんな感じ。こうして分けると案外ありますよね。そうだね。この中で脱着だけにすると脱着かプラスでローテーション。この場合のローテーションは組み替えなどは一切せずタイヤの場所を動かしたもの。脱着はホイールについたままのタイヤ同士を付け替える作業だね。これに組み替えが入るとこう。基本は脱着とタイヤの組み替え。バルブ交換とバランスを取るのは基本作業が主流かな。あとはタイヤ交換はしないで組み替えのローテーション。脱着と外したものとは別のホイールに新品タイヤなどを組み付けて車につける場合、そして持ち主が脱着した上でタイヤ交換や組み替えローテーションで持ち込むパターンだね。次の項目は希望するタイヤメーカーの話だよ。タイヤといっても世の中疲労ござんすって具合に世界各国いろんなメーカーがあって、例えば日本メーカーだけでも主に4社、海外で有名なもの4社、最近で言えばアジアンタイヤって呼ばれるアジア圏のタイヤもよく見るものだね。価格で言えばアジア圏が強いですね。さて、ここからは半分雑学的な話になるんだけど大型の車や高級外車などで注意する必要があるのがタイヤの種類。今回はチューブ入りとランフラットタイヤの話だよ。チューブ入りは正式名称チューブタイヤと呼ばれ、主には自転車とバイクや農機具に使用されるものだね。一般で普及しているものは基本チューブの入っていないチューブレスタイヤで、このチューブ入りは交換時にタイヤとチューブ、そしてフラップが必要になるよ。次はランフラットタイヤ。これはパンクしないタイヤと誤解されることもあるタイヤで正確には空気がなくなってもある程度の距離を一定速度で走れるタイヤだよ。ランフラットは側面がすごく硬くて一般的に使用されているチェンジャーではまずタイヤ交換ができない製品なの。なのでどれだけ話を詰めてもランフラットということで最終的に作業負荷ということになってしまう場合があるから注意が必要だよ。ランフラットタイヤが使用されるのは主に高級車なので、スポーツカーも含めて車を持っている人は一度タイヤを確認してみてほしいな。各メーカーで様々な表記があるけど国際規格で定められたシンボルマークがあるからこれがあれば間違いなくランフラットだよ。ただ中には例外があって、ランフラットではないけどランフラット同等という製品もあるので可能であれば一度車をお店で確認してもらってね。というのが今回の解説だけどどうだった？基本的に私の仕事に関わるお話なので特に言うことはないですね。そこをなんとかコメントちょうだい。はっきり言って今回の解説って、こっちが楽したい意図が透けて見えてくる感が尋常じゃないですよね。それは。それでは、またのご来店をお待ちしております。そこはあれだよ相互理解でいいに、みたいなさ。まあ組み替えとかは多少知っておいてほしい話ですけど。ねえ。